皆様こんにちは、ファンパスアートのいろはです。今日はファンパスアートでアジサイとカタツムリを描いていきたいと思います。使用するのは100円ショップで売られていますこちらの18色入りのパステルです。この中から数色使って描いていきます。まずは型を作っていきます。型紙用の画用紙にアジサイとカタツムリと葉っぱ、光の下書きをしています。これらをカッターで切り抜いて型を作っていきます。カッターで切り抜くことができました。でこちら先に花の部分だけを切り抜いています。でこちらは使いやすいようにハサミでカットしておきます。それでは花の部分から描いていきたいと思います。あらかじめ白いパレット用の紙の上に必要な色を茶こしで削って準備しています。で黄緑色や緑色、ピンク色、青色、茶色、薄い黄色などを削っています。で花の型を合わせて動かないようにテープで固定しています。コットンを四つ折りにしてピンク色と青色を塗っていきます。で型を外すとこのような状態です。で切り抜いた花の型を合わせてテープで固定します。続いて葉っぱの型を合わせて内側に黄緑色や緑色を塗っていきます。葉っぱを描くことができましたらカタツムリの型を切り抜いていきます。切り抜くことができましたらこちら内側に薄い黄色や茶色などを塗っていきます。殻の部分は切り離してこちらに茶色を塗っていきます。体を先ほどの型で隠しています。背景に青色を塗っていきます。光の型を合わせて内側の色を消しゴムで消していきます。好きなところに光を増やしていきます。色鉛筆やペンを使って細かい部分を描いていきます。葉脈を描き入れます。顔の部分はペンを使って描いていきます。こちらは色鉛筆でそのまま描いていただいてもいいと思います。白ペンで小さな艶と光、それからアジサイの中心部分の点を打っていきます。それでは周囲のテープを剥がしていきます。これでアジサイとカタツムリの完成です。皆様もぜひチャレンジしてみてください。